ます。おはようございます。本日はですね、グループ活動には演技力も必要だということで、演技力。今日はですね、皆さんにドラマの名シーンを演じていただこうかと思っております。ドラマ皆さん知ってるかどうかはちょっと全く考えてこなかったんで、聞いて知らないって思ったら頑張ってください。だって世代、生きてる世代がちょっと違うから、知らない可能性がある。戦国時代とかのドラマ。戦国時代戦国時代その皆さんにやっていただくドラマの名シーンを書いた紙を入れた、うん、今抽選箱があるんですけど、これをくじを引く順番をじゃんけんで決めます。勝った人から発表をやっていく形になりますので、はい、もしその書いてある紙を見た時に相手役が必要だなと思ったら、それはオファーしてください。なるほど、はい、ということで一応これでルール説明は以上になりますので、はい、王様じゃんけんで、おお、王様していきます。最後、鳥を飾るの。鳥を飾らないで。頑張ります。じゃあ皆さん中確認してください。やったー。おおおお、予想してたので、おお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 おオファーいいですか？どうぞ。そう、私はなんか題名が太陽に吠えろって書いてあったんですよ。だから太陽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 なんですこの方。多分主人公は太陽に吠えたから太陽に吠えろだったと思う。じゃあ太陽が雨を降らせてくれなくて叫ぶ一言です。干からびそうな人間。あ、はい、あ、なるほどね。いきます。笑わないでよ。なんじゃこりゃー。おお、なるほどね。カット。太陽眩しいって。違うよ。違う、ごめん、ごめん、ごめん、違かった。以上でございます。2番目の方、お願いします。ちょっとちゃんと食べて、もう早く食べて、うん、して、うん、もうちょっとちゃんとして、はい、もう、はい、もう終わり、もう食事終わり、次、やるよ。子供がまだ食ってる途中だろうか。次の方。でも言うて見たことないんですよね。知ってるんだけど。じゃあ知ってる。言っちゃっていいって。聞いてます。はいはいはい。やりたい。じゃあ死んでください。死んでください。死んでください。はい。親。
親親殺された人のパパいっぱい親親とパパママすごいいっぱいいるなエキストラ警察ではお願いします。この事件は俺が絶対解決してみせる。じっちゃんの名にかけて。おお、そうじゃん、合ってるかな、合ってる、合ってるでしょ。イエーイ。では次の方、はい、じゃあこれもね、ダメだ。プロポーズだから101回目のプロポーズしなきゃいけないんだよね。別に、はい。もうこのタッグ面白い。もういいや。私が死んじゃう。私が死んじゃう。男か。でプロポーズしてきて、うん、僕は僕で。僕一個。まあ僕でもいいよ。じゃあ、あ、まあ、それぞれ僕一個だ、うん。名前ある？ミウの。え？ミウ。ミウ。オッケー。ミサコ。イサコ。あ、そうか、女の子が。大丈夫ですか。はい。では、4番目の方、お願いします。みさこ、もう死んじゃうの？やだよ、みさこ、みさこ、まだ、君と一緒にいたい。無理、なんで死んじゃうの、みさこ。僕は死にましぇー。何よ、一軒家買うって。そんな、どこにそんな金があるのよ。無理だ、買ってみなさいよ。貧乏人、そうだよ、無理に決まってんだろ。無理だよ。どうするの、金をくれキーが上がったぞ。キーだったぞ。キーが高い。初めて聞いたんだけど。初めまして。真っ正面で見てほしい。超怖かった。それでは次行きましょう。お願いします。しずちゃんは大丈夫です。おー、無理だ。何、おー、かっこいいぞ。じゃあ、行きます。よーい、アクション。事件は会議室で起こるんじゃない。現場で起こるんだ。うわー！すごい！かっこいい！かっこいい！かっこいい！あんな彼女に動けない。はい、では次の方。はい、私です。相手が必要なので、いや私は名女優ギャルのことじゃないし、他に好きな人がいる人。あ、私が女だっけ。女か。お願いします。あいつのどこがいいって言うんだよ。あいつ、あいつ
あいつはちょっと意地悪だけど、たまに優しいとことか好き。優しいだけじゃダメなのかよ。優しいだけなんてつまんないじゃん。もっとじゃあ楽しませるから、一緒にいて後悔させないから。だから俺じゃダメか。いいよ。やった。かっこいい。かっこいい。あのごめんね、途中でなんかキモって言った。金銭ミス。最初ちょっとギフフ感が出てる。ギフフ問題です。さんと角さんを選ぼうかな。すごい。いいじゃないですか。スケさん、角さん。分かんないんですか。あの全員でさ、あの修羅場みたいな戦っててほしい。あー、そうそう。スケさんと角さん。じゃあ本気で。こっちから本気で。本気で。その場で。怖い。本気で。本気で。いきます。よーい。アクション。実に面白い。アクション。アクションじゃない。オッケー、オッケー。オッケー。これだ。ね、これだ。これだ。見たことある。あるある。サイン、コサイン、タンジェント言ってそうだしね、ガリレオね。そうだよ。イエーイ。じゃあせっかくなので2回ぐらいと弾いていただいてやりましょう。じゃら。屋根の下、ウサギだって寂しいと死んじゃうんだから。おウサギいるじゃん。じゃあ、誰か飼育放棄した人が一人欲しい。じゃあ、飼育放棄してそうな人がいるよ。そんなことないよ。そんなことないよ。何回も忘れた人、餌屋。遊びたかったから。ウサギって寂しいと死んじゃうんだから。すごいすごいすごいいいね。すごいかぶれたな。じゃあラスト1枚はい、お願いします。じゃあ紹介します。はい。お、スクールウォーズ。俺は今からお前たちを殴る。どういうこと？かっこいいや。でも殴る宣言するってダサすぎない？みんなで言う？みんなで言う？ね。あー、みんなで言う。みんなで言う。あんな特攻服で言われたら怖いよ。みんなガン飛ばしてる。オッケー。よーい、アクション。楽しかったです。楽しかった。ワイワイでしたからね。
こちらも第2回好きですね。ね、好きです。シリーズが多いな。味変しな。味決まったら第2回。ああ、かっこいいね。名言。名言。味決まったら第2回。次入れといてください。味決まったら。青いとこ俺。俺タイトル俺で、ね、はい、ということで本日は以上になります。ありがとうございました。ありがとうございました。バイバーイ。また LINE チャンネル見てね。バイバーイ。バイバーイ。バイバーイ。ていうかおさん、まだ良いお年を。そっか、良いお年を。メリークリー。バイバーイ。